はいどうも皆さんこんばんは、内木野です。今回もなんですけど、コントローラーのセンター調整や入力範囲がサイトにつなぐだけで調整ができるっていうデュアルショックキャリブレーション GUI の動画になっております。はい、何度もやってるんですけどね、前回前々回とやったホールエフェクトセンサーを取り付けしたコントローラーでこちらのサイトを使ってみたところ、センター調整はできたけどホールエフェクトセンサー自体の問題で入力幅は変わらなかった、大きいままだったということでね、終わったんですが、まあ、その動画でまた有識者の方からコメントの方いただきました。はい、PS5 のコントローラーのアナログスティックをホール素子端子に換装した場合、飛鳥修善堂さんの動画で説明している方法で斜め方向の入力値型を解消可能です。ホール素子センサー部分を分解というか、サイコロから1ミリほど検知部分のパーツを離すようにする加工を行う、そうしてやると一発で解決します。まあこちらの動画を見た方がいいですよっていう風に紹介してくれました。はい、このようなねコメントをくれて、どうやら入力幅の設定っていうのは可変抵抗の位置によって変わるようで、まあそれをね調整してやれば、取り付けの際それを調整してやれば入力幅が大きい問題っていうのは解消されるみたいです。はい、今回はねスティックの調整をしてデュアルショックキャリブレーション GUI を使用してね完璧に仕上がるのかっていうのをねちょっと検証していきたいかなと思います。はい、まずはなんですけど、コントローラーを分解してスティックが見えるところまでねちょっと流してみていきたいと思います。はい、その間にね教えてくれた動画っていうのを見て、勉強おじさんが勉強したことを話していきます。ホールエフェクトセンサーで多くある問題の入力範囲が高すぎるっていうところなんですが、まあ、これはねスティックに取り付けをしているマグネット部分とそれを検知するセンサー部分との距離が近いため数値が高くなってしまうみたいです。はい、ですのでね、それを少し離してやれば数値は下がっていくといったね仕組みとしてはねかなり単純な仕組みになってるみたいです。わかりやすいですね。はい、まあちょっとまだねやってないんで難しいことっていうのはわかりませんが、まあ、実際こんな感じのことをねもうちょっと詳しく紹介しておりました。はい、気になる方はねぜひ見てみてください。はい、分解の方できたんでね、ここから横についている可変抵抗を外して加工をしていきます。今回ねちょっと勉強した風にやっていきたいと思います。はい、外した可変抵抗の上部分っていうのをニッパーなどで切り取ります。そして内側のこのヘリの部分っていうのを落としてねつら位置にしていきます。はい、それだけで完成になっていて、あとはね取り付けの時に少し足を浮かせてハンダで取り付けをしていくみたいです。はい、可変抵抗とねセンサー部分を通常より離して取り付けをしてみました。これでね入力値が下がるみたいなんでね、ゲームパッドテスターの方でねちょっと確認をしてみたいと思います。はい、確認してみたところ、右スティックの方むちゃくちゃ数値の方下がってますね。まあ、確かにセンサーと磁石等を離すと数値っていうのは下がるようなんでね、はい、ここからはね徐々に近づけていって数値の方上げていきたいと思います。はい、何度も調整をして右スティックの方は左スティックと比べるとだいぶ良くなりました。もともとよりね全然数値の方下がったと思います。はい、ここで左スティックの方はねまだ数値高いままなんで、今度はね通常通り取り付けたままセンサー部分の方を開いて離してやると、まあ、数値が下がるんじゃないかなと思って、こちらをね取り付けをしたまま調整をしてみました。はい、左スティックの方っていうのは加工をせずに開いただけで数値っていうのは下がって、加工をした右スティックとね同じくらいの数値になりました。まあ、確かに教えてもらったようにセンサー部分を少し離していくと入力値の方下がっていきます。はい、これでね調整をしていくといいと思うんですが、まあ、おじさんの場合この数値っていうのが限界でした。もうね2日間ぐらいつきっきりだったんですけどダメでしたね。はい、元より数値っていうのは下がったとはいえ、おじさんのやっているゲームではもう全く使えません。はい、ここでねまたコメントの方を紹介をさせてもらいます。あ、お疲れ様です。お疲れ様です。結果報告です。自分もデュアルセンスを Amazon で購入したホールエフェクトセンサースティックを取り付けいたしました。センター出しは通常通りの調整、スティック範囲のキャリブレーションはデュアルショックキャリブレーション GUI を使用。作業前は四角い範囲で 17% あったのが作業後は円になって 4.5% になりましたとコメントいただきました。まあ、この方はね先ほどおじさんがやった加工などは必要なく、ほぼデュアルショックキャリブレーション GUI だけで入力幅が改善されたとのことです。まあ、最初にねコメントくれた方も同じように設定するだけで調整ができたようです。
そういった方もねいるみたいですね。はい、おそらくなんですが、おじさんが取り付けをしているコールエフェクトセンサーとはものが違うんじゃないかなと思われます。まあ、ですのでおじさんの結論としては、ものが悪いホールエフェクトセンサーがあるから二度と取り付けをしたくないになりました。はい、今回ね調整方法なんかを紹介したんですが、まず調整しなければいけないようなものを取り付けする、また購入するってこと自体が間違えてると思ってます、おじさんは。はい、コメントをねくれた方たちみたいに、サイトで設定して簡単に調整ができるホールエフェクトセンサーであればかなりのお買い得。まあおじさんがね取り付けしているレギュレーターなどをわざわざ中国から3000円も出して購入しなくてもよくなるんで、これはね本当におすすめできます。まあ、しかし今回のおじさんのようにね、ホールエフェクトでは調整ができなかったんで、その違いがわからない限り、まあ、皆さんにもおすすめができないっていう状況です。まあ、今のところはねやはりレギュレーターを取り付けしたホールエフェクトがねおじさん一番ねおすすめになってます。もしデュアルショックキャリブレーション GUI で改善できるホールエフェクトと改善できないホールエフェクトとの違いなどをね分かる方、知っている方がいればね、ぜひコメントなんかで教えてください。はい、何度もねこのシリーズやってきたんですが、皆さんのおかげでこのデュアルショックキャリブレーション GUI のこちらのサイトのね素晴らしさっていうのを知ることができました。まあ、質のいいホールエフェクトが手に入ると、通常のアナログスティックと交換をして簡単な設定をするだけでセンター調整と入力幅の設定ができるようです。まあ、特に手作業だとむちゃくちゃめんどくさいセンター調整ができるっていうのはね本当に画期的だと思います。はい、サイト自体はかなりいいサイトなんで、ホールエフェクトセンサーを取り付けしている方はねぜひ使用してみてください。はい、今回の方ね以上になっております。ほぼねおじさんの近況報告でした。はい、ご視聴ありがとうございました。